どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。本日もこの小さなウクレレを使いましていろいろな曲に挑戦してみましょう。さあ皆さん音楽始めましょう。今回のテーマソングはドン、オーシャンゼリゼ。これはウクレレにぴったり、もう晴れた日に散歩しながら歌いたいやつです。この曲実はですね、2017年に一回取り上げてるんですけど、その時とはですね、今回歌詞違いでアップロードしたいと思います。で、ね、さらにちょっと簡単にしてますからね。前回の2017年にやった方のオーシャンゼリゼの歌詞はですね、岸陽子さんとか越路吹雪さんが歌われてた方の歌詞なんですけど、今回はですね、ダニエル・ビダルさん、あのフランス人の方が歌ってるバージョンでお届けしたい。こっちの方がね、歌詞が、前回2017年にやった方のオーシャンゼリゼの歌詞はですね、岸陽子さんとか越路吹雪さんが歌われてる、ちょっと大人のね、大人の女性の大人の恋愛のテーマにした歌詞だったんですけど、今回はもうちょっとこうね、あのキャッチーなポップな感じでダニエル・ビダルさんバージョンでお届けしたいと思います。こっちのバージョンの歌詞の方が相当軽やかなタッチになってますんでね、こっちの方がウクレレにもしかしたら合うかもしれません。楽しんでやっていきましょう。いつものように2バージョン、最初のバージョンは初心者の方でもなるべく簡単にできるようにしたガズレレ流超シンプル簡単バージョン、後半はちょっとそこに軽やかなリズムが加わります。このビートが加わるだけでだいぶこうルンルン散歩に変わりますからね。はい、2バージョン最後までご覧になってください。さあ皆さん、音楽聴くのって最高ですけど、やる方がもっと最高。皆さんぜひこのウクレレだったらもう簡単ですぐできますから、音楽始めましょう。はい、今ご覧になってくださってるガズレレではですね、音楽私苦手だわとか、もうやったことないけどきっと私不器用だから無理というような、そんなような皆さんにですね、もうとっておきのプログラムがありまして、それ見てるだけで、ね、どんどんできますからね、始めていきましょう。もうちょっとしたらここにリンクあります。このリンク先の上から順番に YouTube 動画見ながらウクレレ触ってるだけであれよあれよとできるようになります。 YouTube 動画ですからね、いつでもどこでもスマホでも見られるし、まず無料ですからやってみましょう。それでは皆さん、いってらっしゃい。はい、いってらっしゃい。そこには今までガズが取りためたありとあらゆる音楽ジャンルの曲がウクレレで弾けるようにしている簡単ウクレレレッスン動画として、すでに1300曲くらい、もっとあると思う、アップロードされております。最新 J-POP、 定番 J-POP、 昭和の夏目の歌謡曲、演歌、洋楽、ハワイアン、アニメソング、映画の曲、世の中にある曲、ちょっとずつ毎日こう YouTube で簡単アレンジしてアップロードしています。で、簡単にしてるんですけど、あの動画の中でですね、簡単バージョン、かっこいいバージョンということで、簡単バージョンができたらかっこいいバージョンでレベルアップしてるようになっております。どんどん音楽聴くからやるに変えていこう。それではやっていきましょう。オーシャンゼリゼ、ダニエル・ビダルさん歌詞バージョンでやってみます。街を歩く心軽く、誰かに会えるこの道で、素敵なあなたに声をかけて、こんにちは私と行きましょう。いつも
シャンゼリゼガズレレ流シンプル簡単バージョンやってました。こちらのダニエル・ビダルさんバージョンの歌詞の方がですね、以前のものに比べても相当こうポップでね、こうなんかウキウキ気分な歌詞になってますんでね、これウクレレにさらに合うと思います。はい、そういえば歌詞気づきましたかね。本当はね、ギターを弾いて朝まで歌うっていうところなんですけど、まあ、ここガズレレですからね、ウクレレっていう風に歌詞変えました。これはガズレレのアレンジですから皆さん、ここあの原曲通りだとギターでなってますんでね、ここご注意くださいっていうか、ね、楽しいでしょ。ウクレレでさ、シャンゼリゼ通りとかまた新しいと思うんで、ぜひどんどん歌っていきましょう。今聴いていただいて分かったと思うんですけど、本当は3番まであるんですけど、今あの、シンプル簡単バージョンでゆっくりやったので、2番までのアレンジにしましたけど、後半やるかっこいいバージョンは3番まで、やってみようと思います。はい。今のシンプル簡単バージョンでゆっくりだけど、もうほとんどにワンブロックにコードが2個入ってくるから、思いのほか早いですからね、どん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 次のコードの準備しとかないと間に合わないというようなことで、もう相当最初ゆっくりゆっくりで、いいと思います。まずはこの気持ちいい、このパリジェンヌの気分になってね、歌ってみるのがいいと思います。はい。でですね、これ後半やるかっこいいバージョンは3番までやっているフルコーラスなんですけど、今あのシンプル簡単バージョンと一緒になんとかできた方も、やっぱいずれはですね、自分でノートみたいなのを紙に書いて、ご自身だけで演奏してみるのをおすすめします。で、後半はフルコーラスバージョンでやるんですけど、それもやっぱりね、紙に書いて、ご自身だけで演奏してみてください。その時の参考内容にいつもこのガズのノートをこうやって見せてるんですけど、今このガズクラブというサービスが始まりまして、このガズクラブというのは毎月660円のクラブ活動費を頂戴しまして、このガズのノートのこの楽譜がデータになって皆さんのお手元に毎月5曲をお届けできるという画期的なサービスでございまして、で、まあ、最新曲、今日の曲も例えば今日か明日か明後日、まあ、近い 2,3 日中に皆さんのお手元にということで、すごくスピード感があります。あと今まで撮ってる ガズが撮ってきた楽譜ももうどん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 今追加されて、ものすごい膨大の中からお選びいただけるというサービスなんですけど、このガズクラブはですね、楽譜のダウンロードの活動以外にもですね、このガズクラブ限定のオンラインライブ配信やって、もう汗たくてもいろいろやり取りして、もう面白いリビエントとか、あとはね、もう SNS があって、そこでいろんな質問に答えたり、私が宿題を与えたテーマをやって、もうね、ものすごい活発なクラブ活動をやってますので、ぜひ皆さんチェックしておいてください。そして今日8月1日はどなたでも参加できる、ガズレールのオンラインイベントです。まあ間に合うからちょっともうギリギリでかとも一応告知しておきます。はい、はい、それではそんなことでですね、まあちょっとさっとこう映すんですけど、これね、動画のテロップを映してくださいね。で、このノートもだいぶヒントがいっぱいあるんで、これじっくり見たい方、ぜひあのガズクラブ、加入して、落としてください。これ、なかなかね、このノートで見るのともまた全然違うのでね、はい、こうやってさーっと今映しますけど、こんな感じでガズが入っておりますということですね。はい。で、出てくるコードはですね、見てください。コード6個でございます。はい。解説していきます。C と C7、Am と F。D7 と G7。この7個で、あら、7個じゃない、6個だ。何言ってんだよ。6個でやりますよ。これはですね、もう皆さん、もうわかるよね、これ。ドン!ガズレレ必須コードというウクレレを始めた皆さんに一番最初に覚えてもらいたい、超入門コードのグループのメンバーでございます。このガズレレ必須コードっていうのは、もう今も言ったんですけど、まず覚えてもらいたい。ウクレレ始めた人にはまず覚えてもらいたいコードのグループなんですよ。はい、それをガズレレ必須コードというふうに、まあ、確か勝手に命名してるんですけど、これグループですから、いくつかコードがあるんですけど、10個あります。でもこの10個覚えておいたら、もう本当にね、夢のようなコードでもう大体の世の中の曲できるようになっちゃってるんですよ。今ご覧になってくださってるガズレレ YouTube の曲もほぼこのガズレレ必須コード10個の中で8割9割、そのぐらいはできるようになってる夢のコード、まずこれ覚えておきましょう。でも10個もあるのかと思うでしょ。安心してください。1個ずつ見たらこれも1個のコードだし、これも1個のコード、これも1個のコードという感じで、1個ずつ見たら簡単。だけど10個いっぺんに覚えようと思うと頭ごちゃごちゃになっちゃうんで、私がめちゃくちゃわかりやすく頭にスイスイ入ってくと覚えちゃう動画を撮ってます。ここにリンク貼っています。この動画見たらガズレレ必須コード10個すぐに覚えられますんで必見です。はい、この10個覚えてどんどんやっていきましょう。今日はその中から6個のコードでできます。はい、じゃあこっからかっこいいバージョンの解説に入っていくんですけど、この曲結構シンプルで、今やってみて分かったと思うんですけど、コードほぼ繰り返しなんですよ。なのでこのパターンを覚えちゃうと結構いいと思うので、まずはシンプル簡単バージョンでゆっくり4つ弾きで、この歌のタイミング結構ね、歌ってみるとね面白いですよ。ここにも書いてあるけど、ここ見て、例えば一番、ここね、素敵な、この素敵な、あなたに、ここの丸のところでタイミングなんですよ。素敵な、あなたに、心という感じで、こう、言葉の入るタイミングもなかなか難しいんでね、4つ弾きでしっかりその辺をマスターして、かっこいいバージョンに入っていきましょう。はい。じゃあ、かっこいいバージョンでは何が変わるかというと、弾き方がやっぱ変わりますね。今回ね、2017年にやった時のバージョンはね、ルンルンビートといって、こんな感じのルンルンビートでやったんで、今回はあえて
ちょっとこうアレンジを変えまして、ドン8ビートのチャという弾き方でやろうと思うんですけど、これね、さっきも言ったんですけど、1ブロックずーっとコード2個入ってるじゃないですか。そうするとね、8ビートのチャっていうよりね、もうここにも書いたんですけど、トントチャッカトント、あ、これテロップか、こうトントチャッカトントチャッカトントチャッカっていうリズムなんですよ。これだから8ビートのチャっていうよりは、なんかトントチャットトントチャットって覚えちゃった方がいいかもしれない。ちょっとやってみると、トントチャッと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 でしょ、トントチャッとトントチャッと、これでいこうと思います。このトントチャットビートっていうのかな、まあ一応弾き方としては8ビートのチャってことになるんで、一応ここにリンク貼ってみましょう。このリンク先はウクレレでできるリズムのいろいろというホームページで、その中から8ビートのチャという動画で弾き方のレッスンしてますんでね、そこでマスターしてもらいたいんですけど、まあこれはですね、一応これ8ビートというよりは今日はトントチャットビートって言った方がいいと思うんですけど、まあ一応基本なんでね、8ビートっていうのがあって、8ビートと8ビートのチャもほとんどこう兄弟関係で、8ビートが基本になってますんで、ちょっとあの8ビート、8ビートのチャでリズムの練習してみてください。そうするとですね、この今日のチャットトントチャット、このニュアンスちょっと掴めると思いますね。そしてこの曲はですね、まあまあやっぱりこうね、シャンゼリゼ通りを散歩してるみたいなイメージなんで、こうやっぱちょっとウキウキ気分でやりたいんで、やっぱりね、シャッフルのリズム、ちょっと跳ねてるリズムね、トントチャッカトントチャッカ、ちょっと跳ねてる、チャッカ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 、シャッフルと言いますけど、こういうリズム感の方がいいと思うんで、こうウキウキ気分でやるのもポイントになると思います。そして曲の中のワンブロック最後のところにこの決めが入ります。ちょっとやってみましょう。素敵なあなたに声をかけて、私と行きましょう。わかった？でんででんでん、ここ FG7C でアップ、ちょっとシンコペーションなので FGC タンタタンタン、 C がちょっと前に来るから、一応こんな風に書いておくんですけど、ここに矢印マークがあるんですけど、この矢印マーク、はい、これはですね、リズムがバーにスコーンと食い込んでくるということでガズレでよく出てくるんですけど、今回この決めでこの、矢印マークを入れようと思います。もう一回やってみるか。素敵なあなたに声をかけて、道は私と行きましょう。だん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 、これで FG7C 食い込んでくる、 C が食い込んでくる、はい、これがいっぱいあるんですね。おシャンゼリーゼとか毎回この子入ってくるんでね、ここがキーポイントです。そしたらエンディングをさっきつけた、後半のかっこいいバージョンでは感想でも入ってくるフレーズがちょっとコード進行変わってるところがあるんですけど、はい、そこがね、せーの、でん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 、こんな感じで終わろうと思います。ダンダダ、まあ、テロップにも書いてきますけど、ちょっとした決めですけどね、はい、あとは止まるとかそういうのはちょっとたまに出てくると思うんですけど、あとはもう基本的に繰り返しなので、この1個のパターンを覚えてしまうと、比較的歌に集中できるかなと思うんですけど、あ、なんか無用ですけど、これはちょっとね、こうルンルン気分でこうね、なんかこう恋しちゃうみたいなね、こうシャンゼリゼ通りですから、もうウキウキ気分ですよ。そんなイメージ、やっぱ頭の中のイメージ結構大事ですからね。はい、行ったことないですけどね、もちろんシャンゼリゼ通りはイメージ大事ですから、そんなことをね、やっぱりイメージも想像しながら歌に乗っける。これでやっていきましょう。それではやっていきましょう。オーシャンゼリゼガズレレ流かっこいいバージョンやってみる。1、2、3、4。行けば世界は揺れる。
待つよシャンゼリゼ、オーシャンゼリゼ、オーシャンゼリゼ、いつも何か素敵なことがあなたを待つよシャンゼリゼ、デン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 、ほい、イエーイ、せーの、チャカちゃん、オーシャンゼリゼかっこいいバージョンやってみました。やっぱりこの軽やかに、このやっぱ体を動かすよ、体を動かすのが結構ポイントですから、そうしないとあのルンルン気分、シャッフルのビートってね、こう体を動かすことでさらにそのね感じがあの高まると思うんで、ほんと散歩してるみたいな感じでこんな風に、ちょっとルンルン気分でできるのが楽しいんじゃないかなと思います。これウクレレにすごく合うと思いますので、皆さん大いに歌っていきましょう。さあ皆さん、この楽しさどんどんシェアしてください。自分も楽しいけれど、周りの人と一緒にやったらまたさらに楽しいし、その人も笑顔になって、自分も笑顔になって、笑顔が高まると免疫力も上がって最高でございます。元気になっちゃいましょう。はい、そういうわけでこのガズレレ YouTube チャンネルもぜひご活用ください。ガズレレ YouTube 見てたらすぐできるよとか言って、ご案内してできると嬉しいです。チャンネルにいいねとかチャンネル登録なんかもぜひともよろしくお願いいたします。そして今日いよいよこのイベント、8月1日はこのイベントですよ。間に合うかな、どうだろう。これはどなたでも参加可能のオンラインイベントです。これね、内容のリンク、ここちょっと見ていただきたいんですけど、もうプレゼントとか内容も盛りだくさん、有料イベントですけど、もうこれはもう間違いなく夏、ウクレレといえば夏ですよ。夏が始まるぞってことで、もうウクレレパーティーしましょう。続いてお知らせとしては、このガズのわがままウクレレ、ちょっと前に募集した分は、ありがとうございます。完売に なってしまいました。ちょっと検討しているうちになくなっちゃったって方いらっしゃると思うんですけど、毎月1回程度、なるべくこの出せると思うんですけど、今ベトナムとまたやり取りして、どんどんそうやって、皆さんにもこう手に取っていただけるように邁進しておりますので、よろしくお願いします。今ご購入していただいてお待ちになってくださっている皆様、お待たせしておりますが、進めておりますのでご安心くださいませ。よろしくお願いします。そして先ほどから何回も言ってますけど、このガズクラブもね、これも相当盛り上がってますんで、これもぜひ皆さんチェックしておいてくださいね。ここの中でやってるねオンラインイベントとかね、もう本当に楽しい、毎日 SNS で動いてるっていうのも楽しいですし、あとはもうどんどんお知らせをしますけど、このこれガズレシピ、これガズレレのアプリです。楽譜が見れるアプリ、スクロール、自動スクロール機能とかメトロノーム機能がついてて、今100曲ぐらいのね、多分曲、あ、じゃね、80曲ぐらい、どんどんこれも増えていきますんでね、これ無料版もありますんで、皆さんのスマホやタブレットにぜひとも入れておいてください。あとはですね、いろいろあるんですけど、あ、これがあるな、これ。このガズの出している本、この書籍、これがもう大ヒット中でございます。皆さんもうお手に取ってくれたでしょうか。シンプル簡単バージョンですけど、100曲100曲と。あと、初心者様にはこれがおすすめ、緑の本。これがですね、もうこの3冊で、トータル9万部に迫る勢いのこの、発行部数になってまして、もう本当に皆さんご活用くださって、どうもありがとうございます。どんどんこういうのをね、使って楽しく音楽していきましょう。あとはこのいつも使ってるウクレレについてるストラップ。これ、マイハニーがこうハンドメイドで作っていたりとか、キャップ、T シャツ、あとはこれがリュックサック。これもですね、もうこのリュックサックがですね、まあまあ私がデザインしてるんですけど、これウクレレが入るリュックサックなんですよ。ここにガズレレのプリントが、ブラックにブラックプリントであるんですけど、ここにハンドルがついて横持ちでも持ってます。そしてこれ中開けると、このちっちゃいポーチ、脱着型のポーチでチューナーを入れたり、カップを入れたりとか、あとティッシュ入れたりとか、あとこっちを譜面台が入るカバーがついてます。これ脱着可能なんで、必要なければ外して何かに使っていただいてもいいし、これをウクレレはね、コンサートまで入るんですよ。でももちろん楽器用なんで、これ生地もすごく分厚くてしっかりしてますんでね、ぜひこれもご活用ください。そんなことはね、ガズレレドットコムだな、やっぱここ見てもらうともういろんなこと書いてありますね。はい、そしてね、ガズレレではもう本当にいろんな最新情報がもうボコボコ立ち上がってますんで、このガズレレホームページでなんか逐一チェックしてくださると、とってもありがたいんで、よろしくお願いします。はい、そういうわけでこのちっちゃいウクレレで楽しい音楽人生、音楽のある日常っていうのが、これがまあ最高の豊かな時間でございます。本当に楽しんでいきましょう。いつもガズレレ YouTube チャンネルご覧になってくださってありがとうございます。はい、また会いましょう。さようなら、バイバイ。